はい、組み立てたらこんな感じ。スペースサーク。今回は何しようかなと思って、前回何やったっけ？あ、そうか、フリーザか。フリーザの HG 現行品と Q のやつを比べて代わりにならないのかっていう話をしてて、で、あのライブ配信で視聴者さんとちょっと話してて、あ、じゃあもうこれもやっちゃおうというので、一番くじであのラストワンブーが出るんで、じゃあ天下一のやつで代用できないのかなっていうのでちょっと出してみます。はい、こちらです。これめちゃめちゃ気に入ってて、あの開封品で譲っていただいたんですよね。あちょっとね、このクッキーどうしようかなと思ったんですけど、これ台座か、これクッキーになってるんですよ。これむちゃくちゃいいんですよ、これね。頭のパーツが取れ取れて、こういう悪い顔とか、下出しのブーの顔に組み替えることができます。大きさ比較としていつものウスターソース比較、ウスターソースの3分の2ぐらいですね。だから20センチぐらいだから、20センチもないね、16ですね。まあちっちゃいっちゃちっちゃいんやけど、物としては結構いいんで、飾り方次第なのかなと思ってますえ抜けた。よいしょ。台座がないとちょっと重くて、自立は厳しいですね。こんな感じですわ。はい。もうね、これがね、欲しくて、で、その、フォロワーさんが、ちょっと、譲ってもいいよっておっしゃったので、これを譲っていただきました。で、こういう説明書もちゃんとついてましたね。こういうのって、今までブルマとか、ランチとかにはついてなかったんで、こういう複雑なパターンの場合はついてるんかもしれないですね。で、これ。HG のブー。これもいいっすよね。で、こっちは下出し部。こういう感じでも、飾り方次第ではいいんじゃないのかなと思ってます。はい、今回はここまででと言いたいんですけど、本当はメインでやりたかったのが違うやつなんですよ。それは、こちらです。先輩にもらったんかな、自分で買ったんかちょっと覚えてないんですよ。自分で買ったんかな。これってご存知の方います？未開封なんですけど、ちょっと調べても見つからなかったんですけど、ドラカップかな、やっぱり。
ょっと組み立てますね。オープンゲーツ。はい、組み立てたらこんな感じ。まさにあの天下一武道会のあのシーンの再現ですよね。ちょっとこの塗装のちょっと賭けみたいなのありますけど、あ、これ違うね。ここつけるんや。どうだよね、けど。よいしょ。こんだけくっつけるってことは、これ、ガチャかな？こんな感じです。これめっちゃいいね。やっぱね、この少年期が一番好きなんですよね。この天下一武道会のこの舞台、これも飾れるってめちゃめちゃワクワクしてるんですけどね。裏はこういった感じになってます。で、こんな感じ。もしね、これに関してあの俺知ってるよって方はちょっとコメントの方で書いてください。ぜひともちょっと教えてほしいです。めっちゃいいわこれ。ちょっと目線がクリリにあれやけど、このシーンいいよね。これが見せたかったんですよ。あんまこれオンリーで行こう思ってんけど、ドラカプって言っていいんかわからへんから。なのでちょっとついでにブーも一緒にやってみました。はい。今回はこんな感じで終わろうかなと思います。はい。ちょっと秘蔵のドラゴンボールのものを出してみました。はい。はい、どんどんチャンネル登録数増えてきて頑張っていきます。はい。目指せ555人。目指せ1000人っていう感じで頑張ります。それじゃあ、おっす。